奈良県と大阪府の境に連なる金剛葛城の山並み。その山裾には葛城古道と呼ばれる人気のハイキングルートが走っています。一帯は古代日本の大豪族葛城氏の本拠地だった場所で、のどかな田園風景の中に葛城一言主神社、高鴨神社などの古社が散在し、日本の原風景とも言うべき美しい景観が広がっています。その葛城古道沿いに片上醤油があります。1931年の創業以来、昔ながらの木桶を使い、葛城山麓の風土の中で醤油を仕込む天然醸造の手法を守っている醤油蔵です。醤油は大豆と小麦、塩を原料とし、そこに様々な微生物が働いて作られます。日本の代表的な調味料の一つですが、現在のように多くの日本人が常用するようになったのは17世紀を過ぎてからと言われています。片上醤油では秋から翌年の春先まで醤油の仕込みをしています。事前に申し出れば杉の大桶などを見学して醤油作りの話を聞くことができます。片上醤油の味はこの桶に住む微生物の働きによって生まれます。代表の片上博之さんは、毎年きちんと醤油を仕込んでいると木桶も成長する、醤油作りは職人と木桶の共同作業ですと話します。完成した商品は蔵に併設された展示スペースで購入できます。興味がある方はぜひこちらにも足を伸ばしてみてください。